はい、おはようございます、こんにちは、ハルキューチャンネルのハルキューです。今日は、他の、某 YouTuber の人とか、それからまあ、あのブログとか結構いろんなところで、まあ、ちょっと話題になってますけども、ガチャ飯っていうやつをね、ちょっと行ってみたいと思ってます。ガチャガチャでね、どんな何のメニューが出てくるのかわからないっていう、まあ、一番いいのだと但馬牛とかその辺のなんか焼肉の定食みたいな、焼肉とかのなんかね、そういうなんかこう1000円近くする、1000円超えるんじゃないかなっていうような、大当たりもあるらしいんですけども、まあ、とりあえずどんなものか、行ってみたいと思います。レディーゴです。大当たりらしいです。はい、ということで帰ってきました。いかがだったでしょうか。丹波篠山の、西木サービスエリア下り線の、パーキングエリアのところにあります。バッキングエリアのところにある食堂の中でやってた、ガチャ飯の、ガチャ引いて食べてきました。なんと、ちょっと驚いたのが、大当たりの、丹波尽くし。まあ、でも肉はこれだったんですけどね。まあ、大当たり引いて、皆さん拍手。してくれました。ちょっとびっくりしましたけどね。チリンチリンってなんかね、当たりが出たら、なるんですけども、それがなりまして。うん。皆さん拍手してくれまして、ちょっとびっくりしました。ちょっと変なところで目立ってしまいましたけどね。今日はまさか。で、今の時間帯、意外と今日はちょっと、いつもよりちょっと多いみたいですね。こちらの、ガチャ飯の方なんですけども、今月8月の、31日まで、やっております。で、時間ある方、また休みの方はね、8月の31、月末までに、行ってみることをお勧めします。なかなかね、何が出るかわからない。何っていうね、今まで、ああいうので、ガチャで、ご飯、何が出るかわからない的なのって、ありそうでなかったじゃないですか。うん、それはね、やってたのがすんごい面白かったですね。単純に、いろんな人が来てました。家族連れとかね、いろいろな方が、並んで、ちょっと本当に、なんていうかな、咳が足らないぐらい、人が来てましたね。まあ、最悪中
中の食堂の方でも食べれますし、まあそこの場所に席がなければ最悪外に出たらすぐに食べる場所があるんで、そういっぱいですけど全く場所がないこともないんで、うん、特にね、そうそう、もう朝の、なんていうかな、朝の10時から基本4時までやってるんです。あ、じゃあ14時までやってます。でも10時前からもうすでに並んでましたね。行った時はちょっと驚きました。まさかこんな並んでないだろうと思ってたら、何してたらもうなんか渋滞ができてて、あ、これ今日食べるの無理じゃないとか思いながら、ガチャ引くところの動画がなぜか再生のボタンちゃんと押せてなかったという痛恨のアクシデントがありました。肝心のシーンが撮れてなかったです。ガチャを引く瞬間っていうのは、まあ一応ガチャの様子だけは再度動画に収めてるんで、収めてちょっと編集で落としてるんで、どんな感じかだけでも見てみてください。で、そうだな、あとは他は、そうですね、他にもちょっと面白いものを見つけたんで、また動画の方をちょっとアップしていきたいと思います。まあ別の動画ですけどね、ガチャ飯とはまたちょっと違うことで、動画のアップしていきたいと思います。まあサブチャンの方でもね、上げていくんで、どうぞよろしかったらご覧くださいませ。ということで、今回、リビューさせていただきました、ガチャ飯。丹波篠山、錦、サービスエリア下り線の、パーキングエリアから、店内入って、すぐね、もう、人がいるんで目立つと思います。ちょっとあれは面白い試みだなと思います。まあ、8月末終わって、また、いずれね、何か機会あったら多分やると思うんで、またその時は何かがあれば、行ってみてはいかがでしょうか。そして、行ける方は、9月までに、まあ8月の、月末までに、ぜひ、明日、休日だったらまあ明日、まあ平日休みの方は、まあ31までに、どうぞ、ご来店ください。ということで、晴れゆきでした。どうも、失礼します。